れた後に元彼が何度も話しかけてきて、鬱陶しいと愚痴をこぼすイッチ。元彼はイッチとよりを戻したくて、会いに来ているわけではなくて、元彼の付きまとい行為に困っています。未練たらたら男ってダサすぎる。警察に通報したらイッチが連行された。ちょっと困っていることがあって、相談させてほしいんだけど。もう別れて3ヶ月も経つのに、元彼が私のアパートの近くを、うろうろして話しかけてきたりして、すごく困ってる。もう別れたんだから、私のことを待ち伏せするのはやめてほしいんだけど、未練たらたら男ってダサすぎだよね。スマルーカーみたいな感じだし、警察に通報した方がいいのかな？すごく怖いし不愉快なんだけど、もう好きじゃないって私は話したし、彼も別れるって同意したのにおかしくない？別れて3ヶ月か。元彼とはどんな別れ方をしたんだ？イッチが元彼を怒らせて、そのことで何かを言いに来てるってことはない？3ヶ月も経ってるのに、わざわざアパートの近くをうろうろするのは、スマルーカーっぽいし、ヤバそうな感じがするよな。未練が残るような別れ方をしたのか？でも一気の話だと、相手も別れることには同意したんだよな。なんでわざわざ一気のところに来るんだろう。相手にもう来ないでって言ってるのにしつこく家にやってくるなら、スマルーカー認定でいいんじゃないの？こんなところで相談してるより、警察とか叱るべき機関に相談した方が早くない？確かにな、ここに相談されても自分たちではどうしようもないし。そんなに彼のことが嫌なら警察に通報したらどうだ？やっぱり彼がおかしいよね。彼と私は私のアパートで同棲していたんだけど、彼があまりにもわがままだから、私が嫌になって振ることにしたんだ。それで同棲を解消してから、彼がしつこくメッセージを送ってきて、なんでこんなに未練たらたらなんだろうって思って通話とメッセージを拒否したら、アパートに来るようになってすごく困ってる。今まで同棲していたアパートだから、鍵は私が変えちゃったからいいけど、場所はバレてるんだよね。同棲を始めた後で、彼が洗濯機とかテレビとか、パソコンとかあれこれ買ったんだけど、それを全部返せとか言ってきていて、意味がわかんないんだけど、あとは彼が持ってきた漫画とかゲームとかも返せって言われてるけど、彼と別れてから売っちゃって、もう部屋にはないしさ。こんなことを言って私を困らせて、もう一度付き合わせようと思ってるのかな？テレビ？パソコン？彼が買ったのか？じゃあそれは返すべきだろ。彼が買った家電を全部イッチがパクって、彼だけ追い出したってことだよな。そりゃ返してくれって言いに来ても仕方ないんじゃ。漫画とゲームは売ったわくさ。他人のものを勝手に売るのはダメだろ。しかも売った金はイッチの財布の中に入ったってことかな？そりゃ彼は未練があってイッチのところに来てるんじゃなくて、彼の私物を取り返しに来てるだけじゃないか。同棲解消したら、普通はお互いの私物はそれぞれのものに戻さない？イッチが借りたアパートか知らないけど、彼が家電とかを揃えたんだよね。しかも漫画とかゲームとか完全に彼の私物なのに、渡さずに追い出したの？っていうか同棲解消の時は具体的にどんな感じだったのかな？同棲解消する一週間くらい前に、彼にちょっとお金を借りたんだけど、それを返せ返せってかなりしつこくて、なんかもう急に彼のことがうざくなったから、彼がバイトで夜中まで帰ってこない日に、アパートの鍵を変えてもらっちゃったんだよね。それで彼を追い出してから、リュックとか服とかが入った段ボールだけ渡して、もう無理だから別れようって伝えて、彼はそのまま実家に帰ったんだけど、一週間くらい経ってからメッセージや通話で、あれ返せとかこれ返せとか、最初は仕方なく何個か返したんだけど、冷蔵庫とか掃除機とかテレビとかパソコンとか、そんなの使ってるし無理じゃん。あとお金もまだ返せって言ってくるし、確かに家電は彼が買ったものだけど、私もかなり長い期間使っていたし、アパート代は彼と折半してたけど、私の名義で借りたんだから、中の家具も私のものでしょ？漫画やゲームはさっきも書いたけど、もう売っちゃったから手元にはないしさ。借りたお金は大した金額じゃないし、別れる前の話だからもうチャラでしょ？それなのに付きまとってくるって、やっぱり私に未練があるからなのかな。お前、宇宙人？
借りたものは返せよ。どう考えてもお前がおかしいって。なんで一致名義のアパートに物を置くと、全部一致のものになるんだよ。ブラックホールか何かか？彼がかわいそうすぎる。リュックとか服だけ持たせて追い出すって、どう考えてもおかしくて草。同性解消はいいけど、それが決まったなら、持ち物を仕分けたりするのが普通だろうに。しかも別れた理由がひどくない？彼がお金を返せって言ったからって、一致は彼から借りたお金を踏み倒したくて別れたってこと？なんでそんなことを勝手に決めつけるの？別に彼にお金を返したくなくて、別れたわけじゃないし、まだ借りてからちょっとしか経ってないのに、何度も返せ返せって言ってくるのがちっちゃい男だなと思ってさ、今後も仲良く付き合っていける自信がなかったから別れただけだよ。だとしても同棲してたのには彼が一方的すぎないか？鍵を勝手に変えるとか計画的だし、かなりひどいと思うのは自分だけ？そこまでして追い出されて、彼が一致に未練なんかあるわけないよな。なんで彼の行動を別の意味に取ろうとするんだよ。彼はただ一致のアパートに置いていた家電やら雑貨類と、お金を返してほしいだけだろ。一致に未練があるどころか、怒りすら感じてそうなのに、勘違いされてる彼って、このスレを見たら彼が発狂するんじゃないの？え、でもしつこく待ち伏せとかしてて、私がバイトから帰ってくると、すぐに駆け寄って話しかけてくるんだよ。こっちはもう別れたし、顔も見たくないって言ってるのに。これはどう考えてもスマルーカーだし、私に未練があるとしか考えられない行動でしょ？別れた後に、私に会いに来る理由が他にないから、家電がどうとか、ゲームと漫画がどうとかって言ってきてると思うんだよね。本当に諦めが悪いっていうか、しつこい男って嫌われるのに、そういうのもわからないのかな？彼が私にアプローチすればするほど、彼なんかと別れてよかったと思うし、絶対にもう一度付き合いたいとか、思わないのにさ。むしろしつこく迫られて気持ち悪いよ。そんなに嫌ならさっさと彼の私物を返してやれよ。そしたら彼だって、もう一致の元には現れないだろうからさ。自分の私物なのに全然返してもらえない彼がかわいそうだよな本当に。彼から一致が借りたお金の金額はわからないけど、家電とかゲームとか漫画とか、あれこれトータルすると、結構な金額になるんじゃ？それを諦めろっていうのは一致がおかしいんじゃないのか？未練がどうとか、彼がうざいとかいうのは、借りたものを全部返した状態で、言うべきセリフがないの？今一致は彼のものを何も返していないし、お金だって借りパクしそうな状況なのに、何スマルーカーとか言っちゃってるわけ？そんなこと言うなら、借金取りはみんなスマルーカーってことになるよね？ほんと一致がおかしすぎて草も生えない。本気で一致は相手が一致に未練があるとか思っちゃってるの？そしたらきっと病気だから、今すぐ病院に行った方がいいと思うよ。私は病気じゃなくていたって正常だよ。でも実際、彼は私にまだ気があると思うんだ。同棲だってそもそも彼がしようって言って、二人で住むことになったし、私と一緒に住みたいってことは、私のことがそれだけ好きってことでしょ？同棲期間中も例のお金を借りてちょっと揉めた時以外は、うまくいってたしさ。彼がお金を早く返せとか言うから面倒になって別れちゃったけど、私もそれまでは、彼のこと終わりと気に入っていたしね。だから彼は私に急に同棲解消して、別れようって言われてショックだったんじゃない？もし私ともう一度付き合いたいなら、なおさらスマルーカー行為なんかせずに、例のお金を早く返せって言ったことを謝ってくれればいいのに、逆に、会うための口実なのか、お金を返せとかばっかりだから、もう完全に、付き合い直す気をなくしたところだよ。家電とかはかなり古くなってるし、彼は働いているんだから、また仕事して稼いで買えばいいのにね。それに実家に帰ったんだから、家電は実家にあるじゃん。いちいちアパートのを持って帰ることもなくない？そう考えると彼は、家電がどうとか貸したお金がどうこうじゃなくて、私に会いたくて、それを口実にしてるって考えの方がしっくりくるじゃん。どこをどうやったら、それがしっくりくるのかちゃんと説明してほしいんだが、よくもまあ、こう自分に都合がいいように解釈できるもんだね。なんていうか感心したよ。
こんな自己中人間が存在するなんてさ。幸い自分の周りには、一致ほどの逸材はいないからよかったよ。どう考えても狂ってるよな。脳に何か問題があるんじゃないかと思ってる。自己中っていうかわがままっていうか、話も全然通じないよな。そうなんだよね。最初に事情がわからなくて一致の用語が多かった時は、そうだよねーって感じで書いてたくせに、批判が増えてきたら全然意見を聞く気がないし、スマルーカーだって決めつける前に、相手に借りたものを返してみればいいのに、返す気ないのも草。っていうか彼の私物の一部は、もう売却済みだったんだっけ？これは軽く犯罪じゃないの？盗んだわけではないけど、泥棒に近い状態だと思うんだよな。一致は自分が犯罪行為をしてるって認識はあるのか？一緒に住んで、一緒に使っていたものを渡さないのが泥棒になるの？結婚した後に離婚した時だって財産分与とかそういうのがあるでしょ？彼だって私と結構長く一緒に生活してたんだから、結婚してたわけではないけど、家具や家電とかは置いてってもいいんじゃないの？ないと私が暮らせないし、それに何度も説明させられてイライラしてるんだけど、彼の実家には家電があるの。だから彼にとって家電なんて、そこまで必要なものじゃないと思うから、返せ返せって会いに来る理由は、私に会いたいからだと思ってるって言ってるじゃん。結婚と同棲は違うだろ。何勝手に結婚とかなんとか言ってんだよ。それに家電が不要か必要かは一致が決めるんじゃなくて、持ち主の彼が決めるべきでは？彼が不要だって言うなら一致がもらえばいいし、彼が必要って言うなら返してやれよ。実家の家電が古くて交換したいのかもしれないし、家電を売るつもりかもしれない。身勝手な一致に怒って回収したいだけの可能性もあるが、彼のものは返すべきだな。一致はどうしても彼をスマルーカー扱いしたいみたいだけど、それは一致が彼ともう一度付き合いたいとかじゃなくて、彼の私物やお金を返すのが嫌だからだよね。一致が何も返さないって言うなら、彼が取り立てに来るのも終わらないだろうから、我慢するしかなくない？きっとここに書いてる人たちは、彼の異常さがわからないからそう言えるんだよ。彼は私のバイト帰りの時間を知っているから、その時間に待ち伏せしてきたり、朝の早い時間からアパートの周りをうろうろしたり、明らかに不審な行動をして、私と話ができるチャンスを待ってたりするの。絶対に怪しいと思うでしょ？それに前なんか、返す気がないなら親の連絡先を教えろとか言ってきてさ、私の両親なんかと話してどうする気なんだろう？私の親に、一致ともう一度付き合いたいって頼むつもり？とにかくよくわからないけど、彼の行動は不審すぎて、こんな状況がずっと続くって考えると、すごく嫌なんだけどな。やっぱりこのままだと怖いから、警察に通報した方がいいよね。私に未練があったとしても、さすがに警察に捕まったら、彼もスマルーカーを諦めるかなって。だから、犯罪者は彼じゃなくて、お前が彼の私物を取り上げたんだろ？事情を知ったら警察も、一致の味方はしないと思うけどな。どうせ嘘の話を作って、警察を利用して彼から借りたものを諦めさせる気なんだろ？彼がいくら実家に家電を持っていても、バイトで収入があったとしても、一致が返さなくていいって理由にはならないんだぞ。一致が警察に通報したら、警察には彼の味方をしてあげてほしい。こんな相手から何も物を返してもらえなくてかわいそうな一致の彼。これで警察まで一致の味方をしたら、彼は人間不信になっちゃうよね。っていうか警察に通報するより、全部返せば何もかも終わるのに。みんなは私が借りたものを返せば彼が来なくなるとか言ってるけど違ってたら？わざわざあれこれ引っ張り出して彼に返した結果、まだ付きまとわれたりしたら最悪じゃん。それに今冷蔵庫とか洗濯機とかを返したら、私が生活できなくなるんだけど、とにかく、彼のことを早くどうにかしたいから、彼がちょうど私のアパートの前を、怪しくうろうろして待ち伏せしてる時間を狙って、警察に通報しようと思ってる。現行犯で逮捕されたら、彼も言い逃れできないよね。うわぁ、彼逃げてー。一致が悪いのに彼が逮捕とかされたら最悪だな。彼にはなんとか一致に貸したものを取り返してほしい。一致が困るすぎて、
彼の方を応援したくなるよな。でも彼がスレに降臨でもしない限り何もしようがないのが歯がゆい。彼はこんなスレが立ってるとか思ってもないだろうからね。とにかく一気に取られたものを取り返したくて必死なんじゃないかな。パソコンも仮パクしたっぽいけど、もしかして一気がスレを書き込んでるのは、ほんと早く返してあげてよ。さっき、ちらっと外を見てきたら、また彼が私を待ち伏せしてるみたい。警察に通報するなら今がタイミング的にいいかなと思ってる。多分私が出ていくまで彼はあそこで待ってると思うし、バイトに行く時に絶対に通る道なんだよね。本当に今日もしつこいな。こうして毎日来られると迷惑だから、やっぱり通報しちゃおうと思う。こうやって勘違いな通報が入るのか。警察も大変だな。っていうかこれでイッチじゃなくて彼が逮捕されたら、警察を信じられないんだが、ちゃんとイッチを逮捕してくれよ。いやほんとそれ。本当に通報するのかは知らんけど、逮捕するならイッチだろ。金を借りパクして、あれこれ彼の私物を持った状態で、よく通報するよな。どう考えてもイッチの方がおかしいのにさ。ちょっと考えたらわかるだろ。ここまで痛いと笑えない。ええ、これどうなるんだろう。彼に何も被害がないといいけど、警察に嘘をつくのはやめなよ。今までここのスレに書いたことを、そのまま警察に伝えてね。イッチの返事がなくなったな。本当に通報してる？でもイッチが悪いのに、警察はどう対処するんだろう。普通にイッチに金と彼の私物を返しなさい、で終わるんじゃないのか？これがダメなら借金の取り立てとか全部ダメになるだろ。そうなんだよね。借りたものを返さなくて、堂々としてられるなら、借りるだけ借りた方が得ってなるし。なんか意味わからないんだけど。警察にスマルカーがいるって通報して、警察が彼に事情を聞いたみたいなんだけど、私の話も聞きたいとかなんとか言って、その後、警察が家に来て、なんか話をしに行かされた。そこで彼も交えて話をしたんだけど、彼の私物やお金を返さないのはおかしいから、私が返さなきゃいけないって。そんなのおかしくない？彼のスマルーカー行為についても、私はかなりしつこく訴えたのに、警察は、借りたものを返してもらいに来ただけだから、スマルーカーじゃないって。警察とか税金の無駄遣いすぎてムカつく。なんで彼の味方をするの？警察って本来、弱い立場の人の味方だと思ってたのに、なんか警察に裏切られた気分。彼のものとか本当に返さなきゃダメかな？もう彼が出てって数日経ってるし、私のものってことじゃないの？警察グッジョブ、そしてイッチが警察に連行されててくさ。これが普通の対応だよな。イッチの脳内がどうかしてるんだよ。こんなことでスマルカーって認められるわけがないだろ。少しだけ警察がどんな対応を取るか、ビクビクしてたからほっとしたな。彼が無実なのが証明されてよかった。警察にも返せって言われてるんだし、イッチは彼にちゃんと私物を返すんだぞ。お金もな。これでもう彼にイッチへの未練がないことはわかったよね。やっぱり彼はイッチからお金と私物を返してほしいだけだったんだから、早く返しなよ。じゃないとイッチがやばいんじゃないの？よくわからないけど、なんか親の連絡先とかを警察に聞かれて、親にまでチクられた。親は私の話を聞いてめちゃくちゃ怒ってて、早く返せとか、もう一人暮らしはさせておけないから、実家に帰ってこいとか。それから両親が、彼に謝るとかなんとか言ってたんだけど、おかしくない？私は何も悪いことをしていないし、親も彼に謝る必要なんてないじゃん。同棲していた時の家具とか私物を返してほしいって、どんだけ小さな男なの？本当にイラつく。家族まで巻き込むとか意味がわからないし、せっかく一人暮らしを始めたのに、実家に帰ってこいとか無理すぎる。このパソコンも、彼が同棲する時に持ってきたものだから、もう返さなきゃいけないみたい。マジでスレ立てしたパソコンも彼の私物でくさ。もしかして後で履歴を見て、彼がこのスレを見つけるんじゃないか。そしたらめちゃくちゃ笑うだろうな。笑うっていうか、イッチの聞きっぷりに呆れるだけじゃないかな。本当にこんなのと付き合うなんて、彼は運がなかったと思うよ。心底同情してる。次はもっといい彼女と出会ってほしいな。
一気もパソコンが彼の私物。いえ、一気も彼見てる。彼は絶対に全く悪くないし、諸悪の根源は一気だから気にしないようにね。親にでも警察にでも、どこにでも通報して、さっさと解決しちゃって。ここは私が立てたスレなのに、なんで彼の方の味方をしてんの？まだ私のパソコンだし。彼に返さなくて済むなら返さないつもりなんだけど、パソコンの1台くらい、別に置いていってくれてもいいじゃん。スレ立てる以外に動画見たりにも使ってるし、ないと困るんだけど。欲しいし、ないと困るから、返さない、が通るわけないだろ。子供ならともかく、バイトもするような年齢のやつが何言ってんだか。こうして一致はスレを去っていった。そして二度と帰ってこなかった。元彼が未だに自分に未練があるようで困っていると書き込んだ一致。元彼がスマルカーだと決めつける一致だが、実は元彼は同棲中に一致に取られた私物や、貸したお金を返して欲しかっただけで、スレ民が呆れる話。いかがでしたか？皆さんの周りにも、自分を正当化するために、わけがわからない超理論で話し始める一致のような痛い女はいるでしょうか？最後まで見てくれてありがとうございます。この動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録してくださいね。